コーヒーの酒カルーアです。カルーアがどのようにして作られているのか、カルーアミルク以外でもね、たくさん美味しい飲み方があるので、それを紹介していきたいなと思います。おー、うまい思わず笑み。MTV です。今回も最初にお酒の解説として、その後おすすめの飲み方を紹介していきたいと思います。今回はこちら、コーヒーの酒カルーアです。カルーア、聞いたことない人いないんじゃないでしょうか。甘くて飲みやすいカクテルの代名詞、カルーアミルクというカクテルがね、あまりにも有名ですね。今回はこのコーヒーの酒カルーアがどのようにして作られているのかなどを紹介して、その後牛乳割りカルーアミルク以外でもね、たくさん美味しい飲み方があるので、それを紹介していきたいなと思います。ではまず、カルーアってね、そもそもどこで作られているかご存知ですか？そう、メキシコです。メキシコでね、作られているのは知らない方の方が多いと思うんですが、言われてみればなんとなくメキシコ感ある感じしませんか？結構ね、ラベルのデザインとかメキシコ感をイメージして作られているそうなんでね。で、このカルーアというのはアラビア語でコーヒーを表すカワ、カフワという言葉から来ているそうです。カルーアが誕生したのは1936年のメキシコで、その後1950年代以降に、欧米を中心にカルーアを使ったカクテルなどが生まれ、徐々に広まっていきました。1980年代には世界中で知られるようになり、現在では日本でも知らない人がいないくらいの有名なリキュールとなりました。はい、ではそのカルーアの製法とはなんですが、しっかりといいコーヒー豆を使っております。メキシコの高品質なコーヒー豆の産地として有名なベラクルス州というところで、手摘みで収穫されるアラビカ種コーヒー豆を 100% 使用しており、それをコーヒーと同じように乾燥、焙煎、挽きを行い、でかいエスプレッソメーカーのような機械で抽出してコーヒーを作ります。そしてそれを同じベラクルス州で育てられたサトウキビを原料として作られている蒸留酒、ラム酒ですね。この2つ、コーヒー、ベラクルス州で作られたコーヒーと同じベラクルス州で作られたラム酒を合わせて、バニラやカラメルなどで調整を行い、8週間も休ませて完成します。めちゃくちゃ手間暇かけて作られてるんですね。はい、では飲み方紹介していきたいと思います。まず一つカクテルを紹介して、その後いろんな割り材でのおすすめを紹介していきます。今回作るのはホワイトルシアンです。材料はカルーア、ウォッカ、生クリームです。この3つだけです。作り方はとてもシンプルで、まずグラスに氷を入れます。そしてカルーアとウォッカを入れます。これを混ぜて冷やします。そしてここにマドラーを添えます。最後に生クリーム、これも冷やしておいてくださいね。これを静かに注いで浮かべます。はい、どうぞ。ホワイトルシアンです。はい、ではいただきます。これね、飲むとき混ぜても混ぜなくてもどちらでも OK です。まあ好みで。度数ね、ちょっと高めなので甘くて飲みやすいんですが、飲みすぎ注意です。いただきますね。僕はちょっと混ぜていただきますね。これもいい感じ。もうほんまデザートカクテルっていう感じですね。いただきます。おー、うまい思わず笑み。お店によってはね、この上にホイップを乗せたりとかね、して出すところもありますね。うまいなぁ。美味しくないわけないですよね。こちらホワイトルシアンっていう名前のカクテルなんですが、この生クリームをなしにしてカルーアとウォッカだけで作るとブラックルシアンというカクテルになります。甘さ控えめな方がいいなということは、そちらの方がおすすめですね。ごちそうさまでした。はい、その他のおすすめの飲み方は、超定番の牛乳割りはもちろん、ホットミルクで割るのもおすすめです。アイスコーヒーやホットコーヒー、ウーロン茶や紅茶で割ったり、少し意外かもしれないんですけど、コーラとかジンジャーエールで割っても美味しいですね。あとはオレンジジュースとかね、ぜひ一度試してみてください。ミルクとかジュース系で割るときは、カルーア1に対してジュース系を3で割るのがおすすめです。
他にもテキーラ30に対してカルーア15でブレイブブルー、ブランデーを30でカルーア15でダーティーマザー、共にお酒足すお酒でとても強い度数が高いお酒なんですが、かなり美味しいカクテルですので、ぜひ一度こちらも試してみてください。はい、この動画を見てカルーア飲んでみたくなったという方は、もちろんうちにも置いてますし、うち以外のバーでもいいんでね、ぜひ一度動画で飲んでみてください。酒屋さんやスーパー、もちろんネットでも買えますし、カルーア小さいね瓶のサイズとかでも売ってたりするので、ぜひお家飲みでも使ってみてください。では今回もご視聴ありがとうございました。よければ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。